こんなにもまっすぐ誰かを好きだった頃の記憶を静かに引き戻してくれる物語だった。ドゥアンは愛嬌があって見ているだけで自然と肩入れしてしまう。チンの猫のような距離感に気を取られているうちにいつの間にか私もドゥアンと同じ目線でチンを追っている。気づいた時には自分まできちんと恋に落ちていた。皆さんこんにちは。 BL ホリックのムーニンです。ネタバレを含むのでご注意を。では早速始めましょう。あれは間違いなく一目惚れだ。横断歩道の向こうに立つ彼の顔を見た瞬間、ただすれ違うはずだった足が止まらず、気づけば後ろ姿を追いかけている。もっと知りたい、その衝動だけが先に走っていた。手に入れた情報は彼が音楽学院の学生だということぐらい。それでも学園のイベントの夜、ドゥアンの心を丸ごと奪った相手が舞台に立っているのを目にした瞬間、現実は容赦なく突きつけられる。彼にはすでに学園中のファンがいて、その距離の遠さを思い知らされる夜だった。彼の SNS アカウントを探し当て、そこに表示されている名前がチンだと知る。むやみにアプローチしても落ちないと悟ったドゥアンは、彼の好みや行動を必死に集めることから始めるが、その隠しているつもりの熱量はとっくにチンに見抜かれていた。挙句の果てには音楽学院の教室を一つずつ覗いて回り、最後に開けたドアの向こうに本人が立っていた瞬間、驚きすぎて思わず扉を閉めてしまう。学校のスターであるチンにとってこうした視線や追跡は珍しくもない。だから今回もまたいつもの一人だろうとドゥアンのことを少し鬱陶しく思っていた。翌日、目の前にチンがまっすぐ自分に向かって歩いてきて、つけられている助けてと告げる。夢でも見ているのかと一瞬思うが、ドゥアンは彼を追ってきた先輩の前に立ちはだかる。その夜、友達の協力でチンも学校の夜祭りに参加することを知ったドゥアンは思い切って告白するが、容姿ばかりを褒めた瞬間、チンの拳が容赦なく飛んできた。慌てたドゥアンは歌がうまいからと付け加え、その歌声を褒めるとチンは冷たく、恋に落とせるならやってみろと吐き捨てて去っていく。突き放されたはずなのに、胸の奥ではチャンスだと叫んでいて立っていられなくなったドゥアンはそのまま友達の腕の中へ崩れ落ちる。それからというもの、ドゥアンは毎日チンを落とす作戦を練っては実行に移すが、どれも空回りに終わり、ついには真正面から人に迷惑になることはするなと叱られて、壁一面に貼ったハートを1枚ずつ剥がしていくしかなかった。こうなったら真心勝負だとドゥアンは手作りのチョコを用意して届けるが、あまりの冷たさに見かねたチンの友達が間に入り、結局チンはしぶしぶ呼び出しに応じることになる。2色のチョコを差し出し、白を選んだら自分の願いを一つ聞いてほしいと持ちかけるが、表情があまりにも分かりやすく駆け引きになっていない。ところがチンはその意図を知った上で自ら白を手に取った。どんな要求を突きつけられるのかと身構えるチンをよそに、ドゥアンの願いはただ家まで送りたいというささやかなものだった。練習が終わるまで学部で待ち続け、帰り道に通り雨が降ればとっさに手をかざして彼の髪を濡らさないようにする。バス停で雨宿りしようと提案し、隣に腰を下ろそうとしたその瞬間、チンは片側にギター、もう片側にヘッドフォンを置いてきっちりと距離を塞いだ。それでもこうして隣にいられるだけで嬉しくて仕方がないドゥアンの顔を見た瞬間、チンの気持ちはわずかに揺らぎ、遠くに座っていた彼を自分の方へ引き寄せて少しだけ近くに座ることを許す。嬉しさがあふれたドゥアンが肩にもたれようとすると、さすがに拳が飛びそうになるが、それでも懲りずに2度目は空気のように距離を保ったまま触れないギリギリのところでそっと寄り添う。その絶妙な距離ならチンも黙って受け入れた。翌日、先輩から学校のイベントでダンスと歌を披露してほしいと声をかけられるが、それが苦手なドゥアンは即座に断る。ところがチンも参加すると聞いた瞬間、迷いなく首を縦に振っていた。実は前回チンの後を追っていたのは、その先輩が彼をスカウトしようとしていたからだった。だが実際にチンの話を聞くと、彼にやる気は全くなく、スカウトを断るために来ただけだった。ところがそこで声楽専攻の2人が露骨にチンとドゥアンの実力を挑発し、その態度にチンのプライドが刺激される。結局この件を引き受けるとチンは口にした。
こうして2人はペアを組み練習に取り組むことが決まった。そしてチンは何の前触れもなくふっとドゥアンを食事に誘う。あまりにも突然でドゥアンは自分の耳を疑うほどだった。隣で様子を見ていた先輩たちもすでに隠しきれないドゥアンの行為に気づいていて、いつの間にかその行為を密かに応援する側に回っている。ドゥアンはチンを自分の行きつけの店へ連れて行き、彼が少しでも暑そうにすればすぐに小型の扇風機を取り出して風を送る。水を取りに立ち上がれば慌てて後を追い運ぶのを手伝おうとするが、チンはそれをきっぱりと拒む。食事を終えるとあっさりタクシーを呼び、そのまま振り返りもせず帰っていった。その夜、チンから突然曲を編集したからダンスの練習をしようと SNS でメッセージが届く。あまりの嬉しさに天にも昇る気分で友達に報告しているうちにほんの少し返信が遅れた。そのわずかな時間でチンはさっきのメッセージを取り消してしまい、どれだけ呼びかけてももう既読も返事も戻ってこなかった。辛い一晩が明け、学校が休暇に入ることを思い出させられる。しばらくチンに会えないと知って肩を落とすドゥアンの前をちょうどチンの親友が通りかかり、今夜バーで飲むという情報を聞き出す。迷う余地もなく向かったものの、同じテーブルに座ろうとした瞬間、チンにきっぱり断られ、唯一空いていた一番遠い席からその背中を見つめるしかなかった。そこへ偶然先輩が現れ、ドゥアンはとっさにダンスの進度が全く追いついていないと口にして、休み中も練習したいと提案する。先輩たちは4人を集めたものの、そのうちの2人は最初からやる気がなく、最後にまた一言挑発だけを残して去っていく。残された先輩はチンにドゥアンの練習を見てやってほしいと頼み、こうしてドゥアンは念願だった休み中の接点を手に入れる。だが先輩は学校の人気トップでさえチンを手に入れられなかったと好意のつもりで教えてきた。その事実にドゥアンは一瞬言葉を失った。トイレから戻ってきたチンは元気がないドゥアンの様子を見ると、彼の SNS をフォローする。ただしやり取りは仕事のことだけだときっぱり釘を刺した。その夜、勇気を振り絞って電話をかけると、チンは出たものの、これ以上用のない連絡をすればブロックするとだけ告げた。翌日、ドゥアンがカメラ専門店に入ると、思いがけずチンの姿を見つける。偶然とは思えないほど自然に視線が重なり、そのまま街を歩きながら写真を撮る流れになった。この時のチンから目が離せなかった。リラックスしていながら完全に自分の世界に入り込み、それでいてドゥアンを過剰に拒むこともなく、ほんの少しだけ好きを見せている。その歩き方が無駄にかっこよくて、街を突っ切っていくように見えながら、実際は私の心をまっすぐに貫いていた。隣でその横顔を見上げるドゥアンの気持ちが痛いほどわかる。あの表情はほとんど私そのものだった。そして締めはラーメン。隣に座りながらもそれぞれの世界に踏み込まないのがチンの流儀らしい。ドゥアンは仕切りを外そうとこっそり手を伸ばすが、あっさり止められて惨敗する。帰ろうとするチンを前に、ドゥアンは急に自分の歌が不安だと言い出す。するとチンは淡々と自分の部屋で練習すればいいと提案する。その一言でドゥアンの心臓は一気に急上昇し、もう地面に足がついていないはずだ。このチャンネルをしばらく見てくれているなら、私が最初からポーを溺愛していることはきっと知っているはずだ。正直に言えば、ポーとティーティがペアになると聞いた時、どんな BL になるのか全く想像がつかなかった。それでも Do One with You を見始めた今、あの選択は間違いなく正解だったと胸を張って言えるし、心からポーがこの作品にたどり着いてくれたことを祝福したい。また次回お会いしましょう。ではでは。